会議で話すあの上司、その情報もう古いですよ。僕の情報源はもう彼じゃない。僕は AI から直接聞いている。彼の知らない情報を僕は知っている。議論の主導権は僕にあった。いつからか彼が僕に質問するようになった。力の差は情報の差だ。必要なのは腕力じゃない、世界を動かす情報です。そのアクセス権欲しくないですか？